いどうも、マンション評論家のマンションマニアでございます。本日ご紹介する物件の最寄り駅は京浜東北根岸線の山手駅でございます。 JR 線乗るときはもういつものこちらでございます。青森リン津軽、これ美味しいんすよね。はい、チケット。この山手駅ですね、横浜までは約9分、そこから北高線に乗りまして品川まで36分、東京まで48分ほどというですね、時間距離となっております。時刻表はですね、こんな感じです。こちら東京方面、まあ朝ラッシュ時間帯は時刻表を見ずにですね、家出ても、まあ、待ち時間がですねないような運行本数になっております。今回ご紹介する物件なんですけども、こちらは山手駅からですね徒歩5分でございます。前回ですね、駅から建設地の動線等はですね上げているんですけども、また再度ですね改めてこちらの動画でも共有をいたします。それでは歩きましょう。この山手駅界隈で徒歩5分っていうと近い方ですね。結構もっともっとこの山手エリアっていうのはですね歩くマンションが多いですからね。で、前回の動画でもお伝えしたところなんですけども、もう坂とはですねお付き合いする形になります。ただ駅から上り坂になりますので、建設地はですねいわゆる高台立地です。この山手駅から見ては高台立地になりますので、まあ、そこは歩いただけの甲斐があるって形ですよね。山手駅からですね線路沿いを歩いていくと坂に差し掛かります。前回より体力つけてきたぞこの辺の人からしたらこんな坂で息切らしたら笑われちゃいますよね。もうこの辺の方々ね、これ坂じゃないよっていう感じじゃないでしょうか。今駅から少しだけ登りました。まだまだ体力がございますよ。さあ、ここからでございますよ。ここから角度がそこそこなものとなり、この階段もしたスロープですね、登っていきます。全力だから全力だから使えたことあるんですかね、どうなんでしょうか。はい、とりあえず渡りきりました。こんなんで息切らして、息切らしてへんで、よし、これはですねいいトレーニングができそうですね。よし、で階段上り終わった後ですね、もう緩やかに登っていきます。あっちっちっち、まあな、暑いですから今。はい、へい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 、高台でございます。はい、これはもうなかなかでございますが、登った甲斐だけあり、この擁壁もまた素敵ですね。そしてこの素敵な
階高の高いベッドエントランスホールがですね迎え入れてくれます。素敵ですね。あ、こんな感じでブリリア横浜山手という形で看板もかっこいいですね。エントランス、これ夜はまたライトアップされて素敵でしょうね。でご覧の通りも完成しております。実物が確認できます。これ前回な検査してた駐車場ですね。しっかりとリングシャッターがあるのがいいですね。あ、で車止めた後エレベーターホール側に抜けられるサブエントランス的なのがありますね。 あれはいいですね。出てエントランスメインの方回らずにこの駐車場の方にですね出ることができるようです。あ、こちらにもありますね。これもサブエントランス的な感じでしょうか。周辺は戸建てが多いですね。これ住戸によってはすごい眺望が気持ちよさそうですね。買う部屋によっては高台には来たんですけども、まあ、こうやって戸建てビューになる住戸もあればおそらくもう眺望がガーッと抜けてくる住戸もあるんで価格のメリハリをですねしっかりつけてそうな気はしますけどもその辺もこれからですね聞いていきたいと思います。 いいですね。この辺ではグラウンドレベルが高いですからね。こっから先さらに行ったから高くなるってわけじゃないんですよ。また下がっていきますのでこのエリアの中でグラウンドレベルが高いっていうのはですね非常に売りになりますね。いやデザインが素敵ですね。あ、可動式ルーバー面越しもありますし玄関も奥まらせてますね。ガラス手すりちゃんと使ってますし、あ、なんかこれ玄関のとこにライトがかっこありますけど、あ、これ夜素敵だろうな。夜見たら、いやこれ2層吹き抜けのエントランスのところこれ夜すごく光るんじゃないですか。だからこれ登るだけの価値ありますね。あ、見てくださいよ、こっから見た時の眺望もすごいですね。この眺望の抜け感、これ今、あー、これ朝出勤するときも気持ちいいですね。あー、なるほど、こういうことか。あー、朝こうやって、あー、いいですね。このあー、この景色を見ながら駅まで歩けるんだ。だから行きは下りですしね、下りですけどこういった素敵な高台らしい眺望を見つつ駅へ向かい、そして帰りは、まあ帰りの坂はそこそこきついですけど、こう戻ってきた時に自分を住まうマンションのエントランスがですね明るくお迎えしてくれると、あー、これは、あ、これは魅力ありますね。いろんな坂の上の物件、まあ、高低駅から高低差ある物件ありますけど、この物件は登っただけの価値があることだけは間違いないですね。これはいいですよ。よし、お、時間になった。そしたら建物やモデルルームの方訪問していきたいと思います。それでは行ってきます。はい、ということで見学してきましたが、これいいですよ、すごくいいです。いやー、これ3階部分、日中で気づかなかったんですけど3階の共用廊下のところこれフラットライン入ってるんですよ。3階のところ今画面だと分かりづらいかな、今も光らしてはいるんですけど、これ夜すごいですよ。3階のところフラットラインで、こちらのサブエントランスはゴミ捨てるときと、あと自転車入れるときにですね使うところでした。
で駐車場のところのエレベーターなんですけども、駐車場階っていうのがあって、少しですねスキップフロア的なものになってて、ウォークスルーになってました。だから15階から例えば3階から駐車場行くときはエレベーター乗ったらピーってボタンを押します。ピーってボタンを押すと向かいのドアが、開く形ですね。すごく便利な動線でございます。いやー、しかしこれは本当にいいですね。もう気に入ったら買う物件ですね。だからここ見学して、いやこれはないなっていう人はほぼいないと思います。あ、いいなにはなります。あとはだから価格です。価格はブログの方でも共有いたしますが、まあ、7000万いかない部屋も結構ありました。まあ、6000万以上はしますね。なのでまあ久しぶりの供給なので、本当久しぶりに見る方からすると、ああこんなにマンションで高くなったんだって感じはするかもしれないですけど、今の相場からしたらこの個数でよくここまでできたなっていう感じです。だから別にめちゃくちゃなんか利益持ってるそういう感じではないですよ。むしろよくこれでできたなって感じです。いやーこれすごく魅力のマンションですよ。もともとこれ NTT の社宅だったので、こういった住宅地に建つマンションでもなんか近隣さんとのですね揉め事もないのがいいですね。もともと住宅があったところに住宅が建つわけで、むしろ綺麗な建物が建ってウィンウィンですよね。駅に向かうときは、まあ、下り坂なので、まあ、上りよりかは楽ですね。まあ、下りも多少は疲れるにしても、いやー住宅街でも駅に近いっていうのが非常にいいですよ。だって山手駅徒歩5分自体が、まあ、30円ぐらいは出てないわけですからね。それだけですごく希少性がありますよ。内階段ですよ皆様、内階段、中に階段があるんです。マンション自体は、外廊下のですねマンションになるんですけども、内階段でございます。外にも1個階段はあるんですけども、中に入るとすごくおしゃれな内階段があって、まあ、低層マンションなので、まあ、荷物少なかったりすればサクッと階段でっていう方も多いと思う中で、外の階段を歩かせるんじゃなくて内階段を歩いてもらうっていうですね。いやーこれなんていうんですかね、だから駅から帰り坂は確かにきついんですけども、まずあの素敵なエントランスがお迎えしてくれると、そしてエントランスホールに入るとすごくですね景色がいいんです。もう全面ガラスになってますんでガーッと景色入ってくる。夜も素敵だと思いますよ。まあなんていうんですかね、この歩いただけの価値があるご褒美があるって感じですかね。上に上がりました。ちょっと上がるには確かにまあ少しは疲れますよね。でもそれに対してのそれ以上のご褒美があるっていうのがやっぱりこのエリアの強みですね。でもあそこからさらに離れちゃうとまた下り坂になってしまったりするので、本当にピンポイントでいい立地です。これは、まあ、買いなマンションですよ。もう買わない理由は価格だけですよ。だから予算が届かないとか、もうこれは気に入ったらもう買う、そういうマンションですね。まあだからあとはこの辺はどうしても車で買い物に出かける方が多いんですよね。イオンであったり、あとはオーケーだったり、そんな中で駐車場の設置率がまあ5割は超えてるんですけど 100% はないんですよね。だから山手のプラウドみたいに 100% あればいいんですけども、そこが気になる方多いかもしれないですね。駐車場の確保が確実ではない、まあ、もしかしたら優先住戸は作るかもしれないと言ってたのと、あと第1期での方で抽選するので、まあ、第1期の方がそこの駐車場の希望台数が駐車場の設置台数を超えなければですね確保できると、まあ、ハイルーフとか希望しちゃうとなかなか難しい部分もございますけども、はい、ということでこれからですね、持って記事の方を書きたいと思います。概要欄の方にですね、同時公開する記事の URL を貼っておきますので、合わせてご覧いただければ幸いでございます。いや、これ非常にいいです。もう気に入ったら買う、そういったマンションでございます。それでは失礼いたします。